北朝鮮問題をめぐって日米韓3カ国がインドネシアのバリ島で協議しました。北朝鮮の代表団は今日にもバリ島入りする予定で、対話に向けた協議が行われるか注目されます。主としてまあ北朝鮮ということは間違いないですから、それ以外の話をしなかったわけではないですけど、日米韓の協調がまあ非常に重要だ。3カ国の会合は日本側の呼びかけで行われ、アメリカのキャンベル国務次官補、韓国のウィ・ソンナク6カ国協議主席代表が参加しました。バリ島で行われる ARF ASEAN 地域フォーラムには北朝鮮の外相も出席する予定です。日本とアメリカはまずは南北間の対話が行われるべきという考えで一致していて、韓国との間で協議の場が持たれるか注目されています。北朝鮮問題については今回の実務協議を受けて、あさっての日米韓外相会談でも話し合われることになっています。